はい、どうもタイガです。今回ですね、予定ではボックス紹介を上げた次にこの動画を撮ってます。日にちは違うんですけどなので、ソロリーグ前回のねボックス紹介のあれを参考にソロリーグをやっていきたいと思います。確定枠の話をしましたね。確定枠とあの補欠キャラ、まあ、その他もろもろいろんな話をしたと思うんですが、まあそんな感じでソロリーグをねやっていこうと思います。今朝ですね、仕事前ですね。さあゼウス、ゼウス強いっすよね。メデューサも有効なんですけど、火力とメデューサ引ければよかったですけどね、一本じゃ心もとないんで、ちょっと微妙っすね。まあでも行きましょうか。サダン、今ねゼウスがすごい強いんですよね。万能に安定して、足いるかな、相手いますね。猫金バッチか。いい感じじゃないですかね。さて、これはあんま置きたくないですけどね。これから置いちゃいましょうか。これはあんま置きたくないですけどね。しゃーなしですね。さあ来ました。耳流してきましたね。このままクレフラに上行ってもらいましょうか。うん、いいっすね。あとは多分勝ったんで横差しにしましょう。クレフラ、ちびくろ見たんで、さっき別にクレフラが飲み込んで戻らなくても勝ってますね。前線でミノがミノだけ通して他のキャラ全部銃剣士で止めて、あとはちびくろ流せばダメージレスで勝てるんで。まあでもクレフラをあそこに出した方が、まあ絶対にね、絶対にあの位置に出せば上に行くクレフラミノを守るためにキャラ出してくるんで。ランカーっすねこの人。ボブバイの裏が何かちょっと分かんないですけど、悪くはないっすね。ただ迎撃だらけだな。でこれゼウス引かれてると超きついんですよね。行くか、割り切っていこう。火力で押し潰しに行こう。銃剣士をなるべくゴブバイに使いたいですね。理由はウラゼウスの場合パンダの火力出るんですよね。結構撃たれると思うんで、取られるの将軍としてドラゴンライダーから行きましょうか。あとはあいつがどっちに行くか。
こっちか。なめこが強いな。ただ相手打ってこないですね、ラッキーな乙女。一応ここは倒したと。うん、倒したのもでかい。あとはここ、リングか。じゃあ嬉しいかな。さて、マンドラにやられたな。トレントと天狗どっちなんだろう。最近トレント強いんで、全然トレント裏の可能性もあるんですよね。よっ、まあ表銃剣士の理由はアビさんせっかく作ったんで使ってる感じですね。あとは普通に強いキャラだと思うんで。迎撃を引きすぎて攻めきれずって感じでしたけど、まあ、半分しょうがないかなと。でこれ次対空がないですね。対空はないんですけど、足キャラが2体いるんで、そこにそこでいい感じにいけないかなと。さあ相手が足を持っているかどうか。持ってるんか。よしよし、いいですね。だいぶ使ってくれた。うん、トレントか。よし、いい感じにこの処理はできたけど、問題はこの後。危ね、おい、ふざけんなそれは。屋根をかましたんだ今。もうこのバルが何とかしてくれることになって。よし、ここは倒した。あとはホックスがいんのか。このホックスやばいな。
コラボ猫殴ってはいるんですけど、ちょっとフォックスの数が多すぎて倒しきれないな。これキラー B が頑張ってはいますね。足りないな、これ火力。後ろ守られますね、ここから。いやー、鳥でやったな、マジで。キャラを抑えるためにバーサーカー切ったから、クトッチョが一回下降りたんですよね。いや、もう一回こいつ下降りてくんじゃねえかなと思ってキャラ置いたんですけど、間に合わなかったっすね。いや、持ってかれんな。ちょっとリーグチケットが今回もないんですよ。ルビー分はあるんですけど、無料分がもう全部、無料分っていうか、そのチケット、桃とかから手に入るやつ、一人用リーグチケットがもう前回めちゃめちゃ使っちゃったんで、今回ないので、なるべく再生受けたいですね。点差30はめちゃくちゃ美味しくないですけど。行きましょうか。ですね、マザースパイダー、こいつ強化されたんですよね、先日。で、なんでこいつ強化したのみたいな声がやっぱちらほら上がったりするんですけど、めちゃくちゃ強いんですよ、実際。団子底力やりたいなって思うぐらいには強いですね。さて、ちょっとめんどくさいな。さあ、これでなんとか。あ、これいいや、下で。これは下にして、このキャラ釣ろうか。 OKOK。さて、こっからどうしようかな。あ、やべ、ミスってる、重ねミスってる、これ。もしかして、やったかな、大丈夫か。とりあえずマザー、クモン、オッケーオッケー、クモンですよ。ナイスナイスナイス。これが強すぎる、火力高すぎ、倒しちゃうんすよ敵を。ねえ、まずはクモロス打って、オッケー、でかい。これで全然勝てるところまで来た。さて、これで全然ワンチャンある、楽勝が見えてる。いいっすね、いい感じに流れを作りました。 OKOK、 いや、一回19しか種ミスってない、1体ずれてた。まあ点差31で完勝13、こんな風になっちゃうか、まあ、しゃあないですね。マイナス18か。1回目でプラス19してるんで、結局最初から比べればプラス1か。おフレンドだ、誰だろう。ゼウスリーダー、今ゼウス強いですからね、さっきも言いましたけど、普通にゼウスリーダーで使ってくるんですよね。何が引きたい、まあ、サキバス引いてもね、イカドチ連発しすぎて負けるんですよね、スキル発動率高すぎて。何を引くのがいいのか。いや、ダメっすね、自分のゼウスじゃボコボコされるんで。いや、微妙だな。でも行くか、他の中型強いんで、他の中型でなんとか処理してゼウスを
トレントでやって、場合によってはキメラも挿入、挿入投入、相手打ってこねえな全然。オッケーオッケー、これあれか、多分だけど沢荘さんだなこれ。いいね、これね、コングがマジで強い。コングがクソ強い。なんだこれ、さあ銃剣シリーズなんで、自分銃剣士重ねまくってもいいですよね。ここどっかのタイミングでいこうかな。まあ来ますよね、そりゃ。できるかな。この奥をねやれればいいですけどね。もうダメージは食らっちゃうんでしょうがないんで。よし、オッケー。ちびくろが強い。あぶねえ。これちびくろの強みっすよね、マジで。キメラ切って、そこに刺してくれたんで、倒せるキャラいなかったとこっすよね、ちびくろを。自分も抑えられるキャラいなかったんですけども。クモめんどくさいっすね。まあ、やっぱさすがにゼウスでシャットアウトしてくるよな。知ってましたけど。されんのは。ただ、分かったので、メデューサ持ってきてもいいな。なんかちょっと、札が弱いな。いや、微妙かな。まあ、行くか。足がいるのと。また牙引いてんのか。ナイス。でここ鬼んご切って、次雲引き目だな。あ、いいね、鬼んご届くわこれ。お姉ちゃんといやー、リム一発もたね。やっぱ毎回のように引かれんな、ヌバボウ。さあどうしようか、こう。あ、ミスった、剣士の位置。最悪。ああ、やってる。抑えられるからもいないですね。
めちゃくちゃ足だな。足3体引ったんだ、やば。全部ゼウスに持ってかれましたね。コラボ猫が瞬殺されたんだけど、しかもビーム一発持たねえし。あそこ4体ぐらい切ったんですけどね。あそこでコラボ猫が何かしらやってくれれば。うわ、銃剣主張下がったな。猫で行くかしょうがない。そう、あそこでねコラボ猫が一発でも撃ってくれれば、一発で足りたかな。まあとりあえずカタパを壊したと思うんですけど、それ狙いで出したのに一体持たないっていうね。いやダメだな。うん、ちょっと偏りすぎな気がするけども、行くか。それで取れるし。めっちゃ足引くなこの人、すごいな。雲リーダーじゃねえ、雲固定してるから足をめちゃめちゃ確定枠に入れる感じかな。さっきも下げてくるな。さっきも見せよう。いや、パクりすぎな。ゼウス来るでしょ。ゼウス来ないわけないよな。こっちもサキバス切っちゃおう。だよね、嫌だもんねこれね。オッケーオッケー、突破した。今タンゴ金バッチいるんで。やばいな、めっちゃ引くな足。本当に足しか引かないこの人。もしかして確定枠足しかいなかったりするのかな。でも重剣士はいたな。またゴブリン引いてる、すげえな。めちゃくちゃ持ってかれたから。あーでもちょっと取り戻した。アーチャーリーダー、アーチャーリーダーか。アーチャーリーダーどうしようかなあ、これでいこうか。まあまあ金バッジがいる、重剣士もいるし悪くない。でクレフラはね後ろ置けるんで、まあアーチャーには殴られちゃいますけどね。それは剣しか何か挟んであげて、さあ相手剣士しか1体しか出せないですね。じゃあそんな早く切れる？
よいしょ。本当はあんま出したくないですけどね。まあ出しましょうか。ここならスキル発動すれば届く。亀に。オッケー取った。この後っすね。こいつをどうするか。さあアシュラ来ましたね。でも時間あれなんで、とりあえず行きましょうか。これは準決し。さて、ここは潰しに行こう。いいよ。 OK OK。マーション狙えるでしょ。うん、いいね。まあまあまあ、まあ、美味しくはないですけどね。自分の強ピーは高くないんで。最初よりはプラスで、アーチャーとリリスかな、ゼウスかな。ゼウス見てなかったんですけど、イカズチ10だったかな。だとすると多分リリス。フクロウ個体になった。自分トレントっすからね、フクロウ苦手なんで。まあポックルは持っていきますけど、寝た時に解除できないですね。サキバスが金バッジで強くて、あのフクロウの睡眠が無効なのがまあいいぐらい。サタンもトレントもすぐ寝るんで。おお、足いっぱい引いてるな。あ、ちょっと今回嫌ですね。あれ、太っちょを止めれるキャラがいないんで。まあ切るんですけど、これこうなるんですよね。何すった、変なとこ出てる。これは最悪っすね、マジで。どうしようかな。まあこうするんですけど、もう一発欲しいな、できれば。ここは大砲でいくか。本当は出したくないですけど、キラビオじゃない、あのあれ置くか。寝たし。取られんな、ダメだ。フクロウで全部壊滅してる。これだから黒系なんですよね。こっからワンチャンなくもないんですけど、いやーちょっと位置が悪いな、あれ無理だな、と厳しすぎる。小玉で全部奪われて、こ
これは無理っすね。いやクソ持ってかれるなこれ。トレント使ってると本当に袋積みなんで、なんアンチじゃなく、やばアンチじゃなくなりましたとか言って意味ないですからね。アンチですからね、寝やすいんで。睡眠無効にしてほしいっすね、フクロウの睡眠は。大型には。あで銃剣士これ戻ってきたんで調子上げましょうか。コラボ猫の弱みここなんすよね。相手の注意型見れないんすよ。ああいうウサギとか怠慢強いキャラとか数が多いキャラ、さっきの不当庁とかね、ああいうキャラ見れないんで。他のキャラはね、攻めに転じてるときは強いんですけど、守りがマジで弱いんですよね。重剣士は守りも攻めも強いんで安定してるかなって感じで。もうコラボ猫をリーダーで使うならもっとなんかキャラ数多いキャラとか怠慢強いキャラを引いていかないといけないんですけど、ゾネスとか重剣士とかああいうね火力高いキャラとかも、はあ、なかなかうまくいかないんで、はあ、さあ剣士置きまくりました。そろそろ終わって仕事行かないと間に合わなくなっちゃう。これ取れますね。コラボ猫2本来てくれたしラッキーかな。でパンダ金バッチいるんで両方とも下降りてくるでしょ。 OK ここで、お願い潰してもう一回奪われないで。子供がねマジ強いんですよね。 OK 子供をね奪わせずに倒せるのは本当にでかい。これメデューサで奪ってほしいね。奪うのが OKOKOK でかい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 。うん、そんなキャラもいいのか。え、ロボ止めらんないのこれ。なるほど、うん、うお金バッジ強ってか、なんだよロボあいつ下来てんだよ。よしよしよ、ワンパンも入るでしょ。 OKOK、 うん、相手コースないんだよね。ラケジョは無理かな、しかないですね。それはお、ワンチャン、もしかして無理か。しゃーないしゃーない、ちょっと着替えながらやろう、時間ない。いや少なこれはやりたくないな、戻ってくんないかな、やんない。よしじゃあもう一回行きます。行くけど途中で帰るかも。8時8分10分、いややめます一回やめます、ここで一回やめます、ちょっと時間やばいっす。これ一回やめて、まあ後で動画撮ったとしても喋れないけど、通勤時間中に
喋れないけど撮ろうかな。後付けでつけてもいいし、とりあえずソロリーグをね。はい、今そんな感じで最後50持ってかれちゃいましたけどまたね、頑張って1700超えて1800チャレンジしたいと思うんで、またよかったら見てください。お疲れ様です。